はい、今回の動画なんですけど、気になったこのタイトルですね、こちらに、まあ、タイトル長いんですけど、まあ、コロナ時代に残るスポーツ消えるスポーツということでですね、こちら石井隆さんという方が投稿されている動画になりますね。まあ、いろいろこう肩書きがあったりですね、いろいろこう経験されている方なんですけど、今の肩書きは作家、ベストセラー作家ということで、配信をされてるということですね。で、こちら17分26秒の動画なんですけど、そのスポーツのことに関しては6分30秒くらいからこう始まってまして、でこちらに、まあ、スキーとスノーボードと書いてあるんですけど、このスキーとスノーボードに関しては11分11秒のところで話がされてるということですね。4月の13日に、こちらが配信されているということでですね、この動画の中ではそのスキーとスノーボードは、まあ、残るスポーツということで位置づけられてまして、でさらにですね、今後流行るんじゃないかと、まあ、ブームになるんじゃないかというところまで、話をされてましたね。でこれに関しては、まあ、ブームっていうちょっとイメージがまだ、まあ私はちょっと持てないんですけれども、こうスキースノーボードしてる身としてはにぎわってほしいという気持ちはやっぱりありますけれども、ということでちょっと気持ちいいくらいにこう代弁してくれてましたので、まだご覧になっていない方はちょっと参考に見ていただくのもいいのかなとは思います。まあ、これに関してはこういったあのスポーツもそうですし、こういったコロナ関係の動画っていうのはもうものすごく今溢れてる状態でですね、まあいろんな意見の方がいるのは承知してるんですけれども、まあ勇気づけられる動画だなということでですね、少し元気をもらえるのかなと思いましたので、ちょっと動画に残してみました。説明欄にリンクを貼っておきますので、お時間ある方はぜひ見ていただきたいなと思います。はい、ということで今日の動画の紹介でした。以上。